クローバーネット TV サイクロチャンネルをご覧の皆さん、こんばんは。武田邦彦の本当の話、2月23日第4回放送です。私アシスタントを務めます倉島桃子と申します。どうぞよろしくお願いします。この番組はクローバーメディア四季スタジオからお届けしています。それでは早速、この番組のメインにいらっしゃいます武田邦彦先生をご紹介いたします。武田先生、今回もどうぞよろしくお願いします。どうぞよろしくお願いします。桃子さんはだいぶ人気が上がってきましたが、はい、いきなりその話題に、それに応じて、はい、今日は髪の毛も少し短めだという、はい、普段も実は短めなんですけども、ちょっとね、近い時間で切ったというところがありまして。あ、なるほど、はい、切ったばかりな感じで。なるほど。誕生日を過ぎて2週間そうなんです。はい、また神聖な感じでいきたいと思います。なるほど、はい、短すぎましたかね。大丈夫ですか。いや、あのね、なんかネットを見ると、はい、桃子さんのいろいろ生い立ちを知りたいとか、はい、いろいろ書いてあるからあくまでその辺は極秘で言っていくのもいいのかなと思ってますけど、少しずつ僕も質問して明らかにしていかなきゃいけないと思っております。ありがとうございます。さあ、それではいつも話題が豊富なので、どんどん時間が過ぎてしまうので、そうですね、早速、はい、話題いきたいと思うんですけども、はい、まず今日はですね、冬の寒い時期ではありますが、ホットな話で、冬季オリンピック、そうですね、まさに今やって、後半戦ですけども、25日までということで、日本選手、今回、長野の時よりも大活躍というのが、話題になっておりまして、金メダルも次の種目で獲得されておりますよね。まず皆さんもご存知の通りかと思いますけども、男子フィギュアスケートの羽生結弦選手、女子スピードスケート 500m の小平奈緒選手、そして最近決まりましたけども、女子スピードスケートのパシュート団体ということで、そうですね、羽生選手の時は、何しろ銀メダル5つか銅メダル4つかで、銀と銅ばっかで、もう一つね、金がないんで、ちょっとどうかなと思ってましたから、まあさすが羽生選手、待望のということで、まあ怪我が心配されたところですけど、そうです、まあ有言実行というか、とにかく期待されたままに取るというのがとってもびっくりですね、する結果で、そう、本人もきっとホッとされたんだろうなという、ね、そうまあホッとはされてるけど、僕も羽生選手別に好きでも嫌いでもないんですが、ちょっと独特のインタビューとかあるからね、だからもう少しこうスピード、なんていうか、スポーツ選手らしい人が金メダル取ってほしいと思ったら、小平選手が取ったからね、彼女はもうどっから見てもスポーツ選手、本当にアスリート魂が、そうメラメラとこう伝わるような感じでね。そう、はい、それからスピードスケートのパシュートではね、追い抜きでは、まあ3、4人取って、やっぱり日本人の技が出るということで、大変に結構でしたね。本当にオランダの選手なんかは、やっぱり毎日練習しなければ取れなかった金だというような表現を新聞の方に、現地でも、もう報道されたということで、そうですね、やはりそういったコツコツとやっていくというところが、日本の良さというのが前面に出た感じですよね。オランダ選手なんていうのは大体1メートル90ですからね、日本選手1メートル60ですから、全然違うと、大きさが本当に、手足の長さも違うという意味では、大変差があるところの、動物はですね、井戸と身長に関係があって、赤道に近づくほど平均身長は低いんですよ。それで北の方に行けば行くほど平均身長が高くなるんですね。これは一般的な理由は何て言われてるかっていうと、北の方に行くほど競争が激しいので、少しずつ少しずつ競争で生き残る人が出てくると。南の方は口さえ開けてりゃバナナ落ちてくるということで、身長に差が出るというふうにされております。サバイバル的なところがやっぱりそうです。日本は島国で外敵の影響が少なく、かつ、温帯と言ってますけど、ちょっとは熱帯に近いので、145ぐらいから170ぐらいまでっていうのが、世界的に見た時の日本人の平均かなっていう気がしますね。同じ緯度でも中国とかいう大陸は、少し背が高くなる、そうですよね、やっぱり競争が激しいんで、そういうふうに解釈されておりますけど、その中でよく頑張ってるなと。本当そうですよね、いろいろな道具の技術 の, そう発展なんかもありましてね、さまざまなところにも影響があるようですけども、さあその中でですね、話題がスケートからまたこっちに行きたいと思うんですけども、本当の話で今日は科学編で、早速そのスケートの話題、スケートはなぜ滑るのか、そうですね、最もようでいてそう言われてみるとなんでかなっていう、そうですね、今日はこれ簡単にしか触れませんけど、なぜかというと、今まで間違って思ってる人がほとんどなんですよ、これは。どういうふうに思ってるかというと、
氷とスケートの刃は滑らないと、はい、滑らない、はい、だけどあれなんで滑るかっていうとスケートのエッジの前の方で押すこと氷を押すことによって少し溶けて、はい、それで氷と刃の間に水が入る、はいはい、そのことによって滑ると、うん、こういうふうに説明されてきました、うんはい、で実際もですね私もスケートもある程度しますが、後ろのエッジでこう乗った方が早く滑りますね、はいまあ、そういうこともあるしそれから氷の温度が2度とマイナス2度とマイナス10度ではだいたい摩擦係数が倍ぐらい違う、うんまあ2度ぐらいマイナス2度ぐらいの方が摩擦係数が小さいっていうのもあってですね、うんはい、それもやっぱり溶ける寸前ぐらいの氷が一番滑るんじゃないかと長く言われてきました。データもいっぱいありました、うんはい、理論もあったんですね、うん、では熱力学的なクラペオンクラウシウスの式とかいろんなってことがあってですね、はい、そういう難しい議論がいっぱいありました。ところがですねごく最近になって溶けなくても滑ると、はい、でどうも溶けない状態で滑ってるらしいということが分かって今のスケートリンクってね、はい、もう非常にハイテクで今度は溶けないってことになると氷の結晶の上を滑るわけですよ、はい、すると結晶というのは方向性があるんです、はい、それで方向性を今結晶の方向性をコントロールしてで一番いい状態にするんですよ。それをね高速リンクとか言ってるんですよ。でまあちょっと私今日触れようと思ったのが、はい、高速リンクっていうけどなんか高速リンクって平らにしてんのとかいう感じを持ってる人がいると思うんですけど、はい、今はねああいう国際的な氷っていうのはですね、はい、結晶のものすごい顕微鏡で見なきゃ見えないんですよ。だけど作り方はいろいろやってるわけだけど、はい、結晶の方向が滑る方向に向いてるんですよ。そうなんです。ナノレベルっていうことですね。ナノレベルなんですよね。それでそういう氷を作ってだけど今でもまだ研究が行われているので、はい技術によってやっぱりスピードが変わってくる。だからまあ今度女子で500m37 秒切りましたけどね、はい、小平選手が、はい、だからああいうふうなことに、まあ、なったりそれからコーナーの切り方なんかも少し違う。おそらく金メダルクラスの選手はですね、はいまあ、そこら辺の氷の感覚というのは非常によく分かってやってるんじゃないかと。そうですね、そういう時代になった。そうですね、だから温度昔は温度だけで、はい、何度の温度にしておくとここのコートはリンクはですね記録が出るってだったけど最近ではもう微視的だね結晶の問題になりました。まあまあ、この話とそれからもう一つは多分視聴者の中でかなりの人がですね、はい、溶けて滑るというふうに思っておられると思うんで、はいはい、ちょっと昔10年ぐらい前から昔を勉強した人はみんなそう思ってますね。僕も途中でね違ってきたからあれと思ってね勉強したことがあるんですけど、それはちょっと、はいまあ、せっかくの機会、うん、なんかあれでしょ桃子さんもスポーツ選手でしょ。はい、元最近、まあ、冬のスポーツでいうと私はスキー基礎スキーといって綺麗に滑るっていうのを、まあ、競技の中でやるのを、まあ、結構本格的にはやってみたんですけども。夏は暑いのが苦手で、あまり夏水泳はやります。水泳はやってました。スポーツウーマンなんですね。そうですね、比較的体を動かすことずっとやってました。なるほど、なるほど、はい、今日も一つ桃子さんの秘密は、はい、そこで惹かれてるんですね思わず言ってしまいました、はいはい、さあじゃあスケートの話題はじゃあこの辺で、はい、ということ で、ね、早速、はいはい、今日はフィギュアスケートは4位だったけど、はい、まああれはロシアの優勝した選手は、何しろ3回転を踏み切って落ちた途端に3回転っていうのを5回できるそうですからね、はい、ちょっ と、 くるくるくると、うん、女性のフィギュアは相当レベルが変わったなというふうに思いましたね。まあ、ということで次に行きましょうか。はいはい、では早速次の話題です、はい、続いてはホットな話の中東情勢ということで、はい、さあこれは何のことかといいますと、はい、シリア政府軍対空ミサイルでイスラエル軍戦闘機を撃墜と何とも物騒なお話で、まあ、日本にいますと全くこの想像のつかない世界なんですけども、あまりこう地上波の方では流れなかったというところもありまして、まあ、前回もそういった話題取り上げましたけども、はいそうですね、今回もこのニュースまとめたものをちょっとご紹介を最初にしたいなと思います。読んでいただけると、はいはい、ちょっとご紹介したいと思います、はいはいはい、イスラエル軍の発表によりますと2月10日シリア領内の基地を飛び立ったイランの無人機がイスラエル領内に侵入したため、イスラエル軍のアパッチ攻撃ヘリでこれを撃墜、さらに空軍機で発射元などを報復攻撃しました。
するとシリアは多数の対空ミサイル攻撃でイスラエル軍 F-16 戦闘機を撃墜、パイロット2人のうち1人は重体となったそうですという。そう、はい、この事件はね、はい、もうひっくり返るぐらいの大事件なんです、うん、今までは第1次から第4次まで、まあ、実際は第5次っていうのもあったんですけど、名前ついてないんですけど、イスラエルと周りのイスラム国との間で、はい、もうずっと、まあ、1950年ぐらいから戦争が続いてた、はい、で常にイスラエル空軍っていうのを周りのアラブが落とすってことは非常に難しかったんですよね、まあ、落としたことがないわけじゃないんです、はい、ところが今度です、ね、何が起こったかったらですね、 F-16 っていう戦闘機はですね、はい、もうアメリカ軍が持っている最新の戦闘機 F-35 っていうのもあるんですけど、はい、実戦的には F-16 が一番性能いいんですよ。でも我々の軍事的な感じで、軍事科学的な感じでは、はい、アラブの軍隊がね F-16 を撃墜するなんてことはね、もう絶対できない、もう絶対できない。だからイスラエル空軍は自由自在にアラブの国を爆撃することができるっていう力を持ってた、はい、ところがね、今度 F-16 が撃墜されてその写真が出てきたわけですよ、ネットで、はいはい、それ見たらねもう完璧にやられてるわけですよね。えそういうことになるとですね、これはどうしてかっていう理由は多分まだそれ全然わかんないですよ、はい、ロシアの技術が入って最新の揚撃ミサイルが撃たれたんじゃないかっていうね。だから F-16 を落とすというのはもう相当高度なミサイルがないと落とせないんですよね。で今度16が落とされたってことになるとですね、はい、今後ですねイスラエルは空軍機で戦闘機で他国に入るのが非常に難しくなる、ね、アラブは一気に戦争がこれが大きいところですね、はい、それで早速ねこのせいかどうかわからない、これ未確認なんで、はい、難しい情報で全部英語でしか流れてないんですけど、はい、イスラエルがイランに対して、はい、イランとイスラエルが一番強硬に対抗してるんですけど、はい、イランに対して先制攻撃そうじゃないかという提案をしたというそういう情報もあるぐらいですよ。それでねこうなるとですね、いざこざ例えば現在みたいなシリアの一部にシリアとかトルコ軍が攻撃を仕掛けるとかそういうそのゲリラ的なやつあるけど、もうの戦争ってなくなっちゃうじゃないか。中東で国と国との戦争がもしなくなったらね、はい、もうこれ大変なことで、もう今までは中東が火薬庫だったわけですから、はい、世界のね、そこで紛争がなくなるとね、ヨーロッパへの難民問題なんかもなくなるし、だから日本の石油供給も非常に安定するし、まあもう本当に世界中の情勢が変わるっていうぐらいね、この事件は大きな事件だったんですね。でちょっと参考に次のやつありますか、はい、それちょっとまとめてみたんですよ、はい、非常にこの中東が大変動する可能性があるんでね、はい、それで一つはシリア上空でイスラエルの F-16 が撃墜された、これ F-16 っていうことが非常に重要なんですね、はい、それでアメリカがイエルサレムに大使館を移動した、はい、これは大きな話題になりましたね。そうそう、これはトランプ大統領がっていうけど、はい、もう1995年にアメリカの両院上院も下院もね、もう大統領が署名したらいつでも移動してくださいっていう法案を通してるぐらいですから、はい、これは他の大統領がちょっと勇気がなくてできなかったやつをトランプがやったっていうだけで、これみんなトランプがやったっていうけど、議会がねもう満場一致で承認してるわけですから、これはこれでいいと。それからサウジが女性の運転を認めると、これ何かというとですね、はい、簡単に言うと、まあ、サウジは国ではなくてイスラム国の地域って言った方が正しいんですね、はい、それでイスラム国っていうのは2つ主義があるんですね。いわゆるイラン的な原理的な厳格なところと、はい、サウジは今までそれに流されてたんですけど、もともとはサウジは女性物にかぶり物いらない、男性とデートしていいと、そういう国だったんですよ。もともとイスラムっていうのはね、その他の宗教を全く痛めつけない宗教として有名だった、はい、逆、今と全然逆なんですね、はいはい、だから昔イスラム国ができてから、まあ、カリフなんかがカリフの国がいっぱいできたんですけど、そこはもうキリスト教はもう普通通りに生活できて、ただ税金だけは1割ぐらい高いと、それだけ払えばいいよと、まあいうぐらいの緩い
もう非常に寛容な宗教だったんです、はい、で今サウジは一生懸命ね、大体ね女性の運転は禁止されてるのがコーランだと。そんなはずないんですよ。コーランできたのが8世紀だから、8世紀自動車ありませんからね。だからラクダかなんか書いてあることなんですよね。だからそういう拡大解釈をして、はい、固いイスラム国というのから柔らかいイスラム国に変わろうとしてる。それでもう一個はね、これ書いてあるかな、そうそう、あ、イスラエルとイラクが和平かって書いてあるけど、サウジとイスラエルが連携するかもしれないんですよね。そうなんですよ。イスラエルは、サウジはこの前イスラエルに一応呼びかけてるんですよ、はい、もう同盟結ぼうとか言ってるんですよ。だからそれから、まあ、イスラム国が IS が滅亡しましたね、はい、これも私の見方ではね、 IS イスラム国を支援した主な国はアメリカだったんですよね。裏で武器をほとんど渡してたのは。だから日本ではイスラム国は悪で、アメリカは善とか言ってるけど、そのマッチポンプだったんです。ややね、イスラム国にどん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 武器を渡して、アメリカがそれでイスラム国を強くして、それを爆撃するっていう、まあ、そういうことをやったんですね。だから最後はやっぱりソ連を中心とした爆撃隊が行ったっていうのも、そういう外側があるんですね。それから今度イスラム国の滅亡に、クルドが非常に効果、クルドの陸軍がね、はい、クルドっていうのは第一次大戦の後トルコにオスマントルコってあったんですけど、それを解体した時に唯一民族なのに国を与えられなかったところなんですよ、うんうん、あの時はもうアラブが独立したわけじゃなくて、イギリスとフランスがおい、ここはこの民族、お前らこっちにつってやったんだから、はい、その時にクルドだけ、領土を与えなかったんですよ。それでもうずっと火種になってて、まあ、有名なイラクのフセイン大統領の騒動もですね、あそこになんでフセイン大統領という我々独裁的な指導者がいたかったら、うん、やっぱり西北方面のクルドの対策だったんですよね。ですから、まあ、クルドは常にクルド人自身も非常に苦労してて、国土がない、はいはい、それからクルドを抱えた国ですね、うん、シリア、トルコ、イラク、これも非常に苦しむと、まあ、いうような状態になってるわけですね。だからそれが非常に強くなった。今、シリアの中でやってる内戦というのはクルドが中心になります、うん、それから最後はイスラエルと、これイランの間違いですけど、僕はちょっと間違えて書きましたが、イスラエルとイランが和平する可能性がある、先ほど言いましたよね、はい、もうこれもものすごくでかくて、うん、そうするとこの中でシリアの F-16、 それからサウジ のソフト化、うん、イスラエルとの同盟、それからイランとの和平、これあたりが出てきたらね、まあガソリン価格もかなり減る、安くなるし、ヨーロッパの難民問題も解決して、イギリスが EU に復帰するとか、なんかいろんなことが起こるんじゃないかと、まあ、いうぐらい今大きい変化が行われていると。その象徴が16が撃墜されたというのは、これがもう非常にショックなニュースであるということなんですね。これからも注目していく必要があるま、ね、そうなんです、地域ということですね。ただね、英語ではいくらでも出てくるんですけど、はい、日本語で、ね、あんまり出てこないから、それでちょっとね、日本人が終えたってどこを追えばいいんだということなので、まあ、クローバーネットぐらい見てもらうと。そうですね。ということで、はい、ちょっと地域的に言うと、日本はちょっと遠いところにあるってイメージももしかしたらあるのかもしれないですかね。だけど石油はもう非常に中東に依存して、ね、経済的なところで言うとね、そうです。これね、この図をね、まあ、出てくる、これちょっと、まあ、これここはなんか一番そうですね、直線ですね、はい、ここも直線ですね、はい、でこの直線というのは全部イギリス人とフランス人がピューと定規で引いた跡なんですね、はい、ですからシリアとイラクっていうのは同じ民族なんで、はい、ここに当初同じ国王だったりしてるんですよね、はい、ここにイスラム国ができたりすると、でクルドがここに住んでるわけですよ、はい、そうするともうトルコはね、今度結構クルドにやってくると思うんですけど、まあ、めんどくさいところになっちゃうと、そのこのめんどくさい元は、まあ、みんなイギリスとフランスが作ったんですけれども、まあ、しょうがないと、ね、今になってみればだんだん、それでこのイスラエルとサウジがこう同盟したりするとね、それこれ聞いてる視聴者は武田がまた勝手に言ってると思うけど、僕の観測はね、はい、ここ接近して、ここが接近して、うん、まずは北と南で対抗して、ここでゴタゴタが起こるっていうふうになる、それが一段落して、もしもこのイスラエルとイランとか、サウジとイランはいかないと思うんですけどもね、シリアとサウジ、
これはあの同じくあの宗教的にはね、はい、あのこちらシーア派なんですけどスンニ派の同士ですから、まああのそういうふうにして状況が変わってくる可能性があるとまあいうことで、まあ大変に面白い、まあ大きな事件が起こったらここで必ずね紹介して皆さんがこう長く見てればこういう中東情勢というのは分かってくる、はい、それによっても石油価格非常に大きく変わりますからね、うん、ですから、まあ、実態的にはそういうことなんですが、まあそういう経済的なことを別にすると中東の人はやっぱアジアという意識があるんで、はい、まあ、日本に対しても非常にこう神話的ですね。そうですよね。ですからまあそういう意味でも、はい、まあ、あの石油とかケチくさいこと言わずに、まあ、僕らは中東情勢をよく見てですね、はい、平和の方に行くようにしなきゃいけないじゃないかと思っております。はい、ありがとうございます、はい、さあそれでは中東の話情勢の話が終わったということで、はい、ここでお知らせを挟みたいと思います。はい、今回は西様から番組への応援がございまして、早速こちらからご紹介したいと思います。越谷市浅間台にあります優しい整体院ゆらり様です。頭痛のほか首筋、肩、腰などの痛みに苦しむ方には朗報です。なおこちらのご主人もですね、なんと武田先生の大ファンということで、実はクローバーメディアのスタッフにも長年首筋や肩の痛みに悩んで頭痛薬を飲んでしのぐというものがいたんですけども、はい、このお話をいただいた時にこっそり身分を明かさずになんとこの整体を受けてみたそうなんですが、 なんと何箇所か病院や整体に行っても治らないので諦めていたところが、はい、ゆらり様に行ったところを驚くほど改善してしまったということで、まずこちらのゆらり様は優しいという名前が最初についてまして、はいはい、これあのご主人の優しいっていうのはもちろんなんですが、施術の方も実際にしてもらうのもまあ優しく全く痛みがないということで、女性にも喜ばれているそうです。優しい整体院ゆらり、番組ページと YouTube 詳細ページにホームページがリンクしてございますので、ぜひそちらも合わせてご覧いただければと思います。あの私はあのゆらりってと知らないし、はい、僕はあのどっかからお金もらってるってことないし、はい、自分の意見を言うだけなんですよ、はい、私はね28歳ぐらいからねひどい腰痛でずっと、もう本当にあの家族はもう僕の腰痛でもう立てないね、はい、それであの一番ひどかったのが今日から家族でみんなで旅行行こうって時に僕は行けなくなって、で行けなくなったけどしょうがないから車でみんなで家族で乗せてもらって、はい、で運転してでなんか名所に行っても僕だけまだ車の中にいるっていうそういう、もうそんなひどかった本当ひどかったんですよ、はい、それで1年ぐらい前ですね、はい、ちょうどさんまさんの番組の収録の時にそういう状態で、はいはい、でスタジオにもみんなで担いでもらって入れてもらったっていう状態だった、でもうこれが続いても何かと思ってね、名古屋のねブルーム整体院、そこにあのちょっと僕の知り合いに紹介してもらってね、夜さんまさんの収録終わってからビューッと帰って夜の10時ぐらい開けてもらって、そしてあの名古屋駅からもちろん名古屋駅に家内来てもらって行ったんですよ、はい、そしてね、まあ、15分か30分ぐらいキュッキュッキュッってやってもらったらね、はい、それ立ってくださいって言うんですよ。立ってくださいって言うんで立てなくてぐちゃーっとなっちゃうんですよ、あれ痛い時は、はい、でそろそろ立ったら立てるじゃないですか、うん、歩いてくださいって、歩けるんですよ、まあ、びっくりしましたね。家内は何だったのって言うしね、あ後で家内がねイエス・キリストってこういう人だったんじゃないの要するにね、家あの聖書の中にねこう歩けない人をあのちょっとさせると、はい、あるでしょ、ありますあります、いや家族はそう思った、僕もそう思った、はい、ね、もう何だと思いましたよ、もしかしたらもうその整体師の方もそれに近いものがもしかしたら、いやその人もねこのゆらりと同じようにね、痛くない整体院なんです、はい、で全然痛くないです、はい、レントゲンも取らないんですよ。で僕ねあのその先生にね、なんでレントゲン取らないんですかって言ったらね、いやいやもう高校をやったりするとこれはもうレントゲン取るべきことが分かるって言うんです。触れば分かるよ。そして僕はブログにね、整形外科の負け整体院の勝ちっていうのを出したんですよ。いやだってね僕ね名古屋大学の教授の時ね、まあ名古屋大学の教授だったから名古屋大学 の病院が、はい、そんな苦しんだったらちゃんと整形で見てあげるってんでもうごくごく丁寧に見てくれたんですよ、はい、それでも結局僕がねもらったのはねコルセットと痛み止めと湿布ですよそれでそれしょうがない、もうそれはもう日本で最高峰の医者がそうしてくれたんだからつっていつもこうあの何、あれを用意してコルセット、はい、コルセットね、これでもうすぐして、はい、なんとか生活してきたんですよ、はい、そしてね一回やっても完璧に治ったんだけどちょっと2ヶ月か3ヶ月と少しおかしくなったんでもう一回行ってちょこちょこっと
それ以来ね、もう1年経ちますから。もう奇跡ですよ、僕にしてみると全く腰の恐れが完全になくなっちゃってね、もうどうしたものかって。今なんかもう昔はもちろんずっと30年間ぐらい朝顔が洗えなかったわけですね、痛くて。中腰になりますからね。そうそうそう、あれもう全くできなかったのに、はい、もう今悠々と。きっと先生にもぴったりな施術だったということですね。それでね、僕がそれをテレビで言ったから、あちこちからもう全国から来て、いや問い合わせというか、もう博多とか札幌から名古屋に来るんで、もう先生に言わせるともうプレッシャーがあって困ると。きっとね、この優しい生態ゆらり様もね、スタッフが行って実証済みということですので、いやだから治る場合と治らん場合とあるらしいんですよね、はいはい、それからね、そこはね、病気の種類によってだけど、健康保険聞くんですよ、はい、それを僕が書いたらね、ブログに、はい、ものすごい勢いでバッシング来たんですよ。なんだ先生それはインチキだって。いやそれはね、どっから来るかって言ったらね、整形外科系統から来るわけですよ、ね、だからね、僕ね、これちょっとこんなことあんまり激しく言うと敵を作っちゃうんですけど、いやいや、それはね、治してくれるところに健康保険使ってもらわないとね、全然治らないとこは健康保険だと、治るとこは健康保険使えない、それはおかしいよってね、一応言ってはいるんですね、はい、まあ既存の利権がありますから難しいですが、まあそういうことですね。はい、はい、さあ、優しい生態ゆらり様ね、はい、援護射撃も武田先生が同じ、ね、生態ではないということですけども、ぜひちょっとお困りの方でね、そうそう、試しに行ってみようと、まあ、軽い感じでまずは行っていただいて、自分に合うかどうかっていうのをちょっと試してみるっていうのも ね、いいかもしれないですね、どうせ整形外科に行っても合いませんか。僕の体験だけですよ。体験で言いますとね、はい、わかりました。さあ続いて今日2社ということで、もう一つ、はい、バイタルアクト様のお知らせもご紹介したいと思います。ストレスの多い現代社会では、通常の食生活だけで補いきれない栄養素も多くなったと言われています。しかし何が必要なのかを考えて、別々にサプリメントを買うよりはまとめて摂取できるように、しかも日本人に合ったものを良質な原料でと考えたのがバイタルアクトです。まずは健康状態が肌で実感できると思います。美肌の鍵は体の内側の健康にあります。お得なキャンペーンも実施中ということで、番組ホームページと YouTube の詳細の部分にリンクがございます。以上、バイタルアクト様のお知らせでした。番組の上、誠にありがとうございます。番組をご覧の皆さんもどうか応援企業様をご支援くださいますようお願い申し上げます。そしてクローバーメディアでは、引き続きですの皆さんにね、引き続き重ねてのお願いみたいになってしまいますけども、番組を応援してくださるお店や企業を随時募集しております。クローバーメディアまでぜひお問い合わせください。さあ、せっかり生態の話で盛り上がってしまいましたけども、バイタルアクト様のね、サプリメントを飲んで、そして生態に行ったらもう完璧という感じに、ね、なりますけどもね。さあでは次の話題に行って大丈夫ですかね。はい、行きましょう。では先月の放送からですね、もうちょっと歴史の話という、またちょっとこれまでとは違った歴史の話の方に移りたいと思います、はいはいはい、先月の放送の中で、日本が最も古い国家というお話があったところ、はい、複数の方から、そのあたりもう少し知りたいという方、そうですね、ユダヤですとか、はい、古代中国の化はどうなのかとかですね、はい、お尋ねをいただきまして、はいはいはい、で他にも神武天皇以前にも日本はあったという説があるんじゃないかとかですね、あと他の古い文明との関連性などについて言及するのもあったということですので、はい、先生ぜひ教えていただきたいなと思います。そうですね、まあ、面白い話題なんで、もう話題は尽きないんですけどね、はい、日本よりか古い国、もしくは日本と同じぐらい長く国というのが続いたかもしれないという国はですね、まあ、あり得るとしたら、第一にエジプトですね、古代エジプト、はい、これは古王朝、中王朝、新王朝とね、4000年続いてますからね、だからこれが一つあるんですね。それからまあユダヤ、これはだいたい紀元前1200年ぐらいから600年ぐらいまで、まあ600年間ぐらいですけど、これは一つの国だった可能性もあると、はい、それから中国は一応華、殷、周と続くんですけど、はい、この古代、中国は国だったのかと、まあ、いう3つが、まあ、一応あるんですね、まあ、その他はちょっと国というにはちょっとどうかなというふうに思うところしかないんで、はい、まあ、一応この3つをね、で機会があったらエジプトとかユダヤについてもですね、日本とどういうふうに違うのかという話をしたいと思うんですが、はい、今日は中国、中国隣のね、はい、中国のちょっと歴史からありますかね。あ、そうか。ですね、これも一緒にしちゃったんですけど、華というのが最初にできた中国の王朝です、はい。これは国ではなくて実は王朝なんですね。で、それが
院という、まあ、遺跡で有名なんですけど、院になって、はい、それから州になって、州は西の州と東の州っていう時代があるんですが、でここまでは一応古代、まあ、すごく古い、まあ、あの王朝なんですね。でどうしてこの秦は、秦がその時できるんですね。これが始皇帝、つまり最初の皇帝だと言ってるんですが、はい、なんで最初秦を最初の皇帝だと言ってるかっていうと、ここまではね、まあ中国と言えなくないけど、これ夏の領土を示したんですけど、この中国今こうですね、こう朝鮮があって、はい、まあ、ここで旅順があって満州があって、はい、それでこっちの方が、まあ、陸の方ですね、またチベットこっち でここだけなんですよ。でまあこれは見方によりますからね、これをまあ中国の国って言ってもいいし、ちょっと小さいかなっていうことなんですね。それであの日本もそうなんですけど、神武天皇の前にもちろんこう卑弥呼とかいろいろいたんですけど、まあ、九州、ほとんど九州だけ、はい、でまあ歴史の見方ってのはいろいろ見方があるんですけど、まあまあ全国ね。だから日本だと大和朝廷になって、はい、それであの奈良に都を置いて、そして大体全国関東ぐらいまではこう力が及ぶと、うん、そういう状態になった時を一応国と、まあ、いうふうに普通言うんですね、はい、ですから夏殷周っていうのはですね、ちょっとどうかなと、これでもちゃんと国じゃないかって言えないことはないんですけども、ちょっと国っていうのはどうかなっていうふうに思うんで、まあみんなも秦から始皇帝っていう名前をつけて、秦はこのくらいですね、まあ、このくらいになって初めてあの始皇帝という名前で、ここから皇帝。ところがですね、これは日本と基本的に違うのが、これ王朝ですから、はい、ここで全部地筋はあの変わってるんですよ。でまあこれはね、歴史的によく分かんないんだけど、殺してはないということになってるんですね、はい、だけどここから以降は全部殺しますから、はい、だからやっぱ国として成立してるんじゃなくて、うん、地域にそういう王様がいたということで、夏、はい、王朝、殷王朝、周王朝という名前がついてて、中国という名前はないんです、はい、チャイナ、シナですね、あの今頃シナって言いますと差別語になるんですけど、はい、全然そんなことないんですね。あれチャイナをただ訳しただけで、はい、シナという漢字を当てたのは中国の人なんです、日本人じゃなくて、はい、だから別にそれをただ日本が使ってるだけなんですね。ですからやっぱりこれはあのちょっと違うということです。これは紀元前2700年ですね。この2700年という数字も、まあ、日本の紀元前600年に日本できたってことになってるんですけども、それはちょっとおかしいかなと。だけどまあ古い時代を古く言うっていうのはもうどの国も同じだから、だから日本だけちょっと神武天皇が百何十歳も生きたのおかしいっていうけど、どこの国も全部そうなんですよね、まあ、それはまあ信条としてまあそういうふうになってしまうんで、はい、まあ、中国4000年の歴史ってのはおかしいんだと、まあ、いう人はいるんだけども、それもそうなんですね。じゃあ日本の紀元2600年もおかしいって言えばおかしいんですね。だから最初の頃っていうのは国が小さくて、そしてまあ各皇帝みんな長く生きてるから、それをずっと進めるとね、まあ中国の場合紀元前300年ぐらいからややこうある程度形になってきた。だけどやっぱり秦の始皇帝で生きてからどんどん殺してるんで、やっぱり日本の国とはちょっと違うっていうことですね。ですからまあ神武天皇の前ももちろん日本は国あったわけですけども、そこで血がこう途切れてるんで、まあ神武天皇の Y 遺伝子が現在の天皇の Y 遺伝子と全く同じっていうね、そういう形をとってる国っていうのはやっぱりこれははっきりとした国なんで、そういうことによってまあ奴隷がいなかったりいろいろしたのでね、まあ、あのそこのところまあ機会があったら今度ユダヤとかあのエジプトはどうだったのか、まあそれを理解するのは非常に大切で、日本人というのを知るにも役に立つと思います。やはりその地筋っていうところが特に日本人はやはり注目をするところで、今のやはり天皇っていうところでの話にもつながっていくっていうことなんですかね。いやまあね、この前も話しましたけど、 Y 遺伝子をね、はい、同じ Y 遺伝子だけをつなぐっていう ね発想っていうのがすごくて、そうですね、そんなことはもう他の国どこも気がつかなかったんですけど、日本だけが気がついたんですね。まあ、日本の中にいるとなかなかそういったところも気づきにくいところですけども、やはり外に出てみて、そうそう、あ、違いがこう分かってくると、そうです、ちょっと特殊なといいますか、変わった国の形態というふうに、そうですね、平和も続くといったところでもやはりちょっと特殊なところもかな。これはね、日本がフィリピンを攻撃しなかった大きな理由だと私は思ってるんですね。もしも日本が国ではなかった場合は、はい、国の国境というのははっきりしませんから、はい、
だから当然昔フィリピンに占領に行ったと思うんだけど、まあ、そういう概念がなかったんですよ。もう日本は日本国の中にいるっていうね、そういう意識がね非常に強かったと、はい、まあ、いうことが、日本はまあ諸外国に比べれば非常に平和が続いたと、まあ、いうことになるんですね。そうなんですね、はい、ありがとうございます、はい。まだまだね、歴史の話は続きそうですね。また別の機会に、ね、はい、あの、はい、お話しいただきます、はい。歴史はね、ものすごく視聴者の方が、ね、あの、お好きな方も興味が多いんですよ、うん、はい。それから今歴史が間違って伝えられているのが非常に多いんで、そうですよね。あのね、あの言っときますけどね、国家、あ、ここに書いたの、地域、領土、国、継承、国民、民主、はい、これ全部漢字でしょ、はい、おそらくこれ全部ね日本語なんです。今こういう文字で中国は全部漢字で使ってますけど、その8割こういった系列ですね、歴史とか政治とか、はいはい、8割は日本の福沢諭吉をはじめとして使った漢字をそのまま使ってるんですね。ですから逆輸入してるんですね、はい、まあ、そういう意味でも、まあ、日本国とかいう単位の言葉っていうのは中国が使ってる言葉はほとんど日本語なんです、実は、はい、そういうことなんですね。だから中国は国がなくて日本国があったから、はい、そのさ、こう逆輸入になっちゃったんですね、うん、そういうことです。はい、ますますこの興味を持ったまま、また次の歴史の話にもつながっていくとですよね。はい、では今日は次の話もとっても興味がある、はい、本当の話の家庭編です。先生、そう、連続になってますね。連続ですよ、はい、はい。まあ、あの兄弟親子ときまして、そう、今日はですね、親子喧嘩の話の続きで、夫婦喧嘩のお話の、ね、まあ、一段階前、そう、男女の話、男と女の本当の話、ね、そうですね。まあ、兄弟は兄弟としての血のつながりもあるし、はい、一緒に住んでると、はい、生まれてから、はい、親子は血のつながりがあって、まあ、一緒に住んでるけど、はい、世代が違うと、はい、だからこの話したのは、兄弟はできるだけ違うように産むと、はい、いうことで、あの兄弟を作る価値がある、はい、親は26度でなくちゃ生きていけない、はい、じゃあ子供を産むときに15度でもいい、30度でもいいって産んで、そのうち誰かが生き残るっていうのが目的なので、兄弟というのは顔が似てるようで非常に性能が違う、性能ってなんですけど、はい、まあ、性能が違うというのが本質的なことだと。それから親子喧嘩の時でご説明したのは、30歳も違ったら社会の正しいのが変わるから、はい、親の言うことを子供が聞いたら子供は時代遅れになってしまって、その世代では今度うまくいかなくなるっていうね、はい、そういうことをお話します。かなり反響があったんですよ、ね、あ、そうですか。に対しても納得いくっていう方がとても多くてですね。ああ、そうですか、はい。まあ、あの初めて聞くんでね、みんなそうかなと思う人もいると思いますけどね、はい、まあ、そういうこと。今日はその元となっている男女の話ですよ、はい、これもね、はい、聞いてる男性が腹を立てないようにしてほしいんですよ。あら、最初に前置きで、ね、僕が動物の話するとね、はい、僕がそのまま人間に当てはめようとしてると思って反撃してくる人いるんですけど、はい、あの科学は一歩一歩ですから、はい、今日もあの動物の話しますけど、これはあくまでも動物の男女の話、はい、それがベースにないと、うん、人間の男女を考えることできないので出すのでね、はい、そこちょっと、ね、そうですね、まあ、あの桃子さん緩和してくれればいいけど、まあ全てね、いろいろな、まあ、オスメスがあるわけで、そうです、はい、はい、あのね、性別ができてからね、はい、オスメスができてからね、最初は多分普通だったんですよ、うん、オスとメス。ところがだんだんね、性、あの有性生殖したらどっちが必要でどっちが不要かってことが分かってきたんですよ。それでね、もう哺乳動物じゃなくて脊椎動物ですね、はい、脊椎動物は魚、両生類、カエルですね、それから恐竜の爬虫類、それから我々哺乳動物、それがまあ誕生してくる中生代の初めぐらいになりますとね、もうね、オスはいらないってことになるんですよ。あら、ね、その最初はオスメス作らないと子供ができないから、はい、オスメス作ってやってきたんだけど、どうもね、オスはいらないんじゃないかと。それで魚は、これは実はね、小学校4年生のかつて副読本に出てた話で、非常にいい話なんですよ、はい、っていうのはその小学校の副読本なんていうのはね、こんなこと書いたらいけないとか、あんなこと書いたらいけないっていろいろ制約あるんだけど、本当に事実をそのまま書いたんですね。それである、このね、これはちょっと途中からなんですけど、10匹のメスだけいるとですね、はい、メスだけいるから2つ不都合があるんですよ、うん、1つは敵が来ると全滅する、うん、戦う人がいない、戦う人、メスはね基本的に戦えないんです、うん、まあ、いろんな状態があって、それからもう1つは子供が生まれない、うん、ということで10匹のうち一番体の大きいメスが
オスに性転換するんです、うんうん、でこの頃はもうですねオスはいらないということになってるのでそれであのメスだけでチームを作りそのうちの一番体の大きいのがオスになるっていうそういう時代なんですね。今でももちろんこれいるんです、はい、いくらでも、はい、それでオスが一人オスになってそして縄張りを作り縄張りってのは守るところですね自分の群れを守るところ、はい、で1匹のオスと9匹のメスがちょっと子供も生まれる敵が来る敵が来るとあ敵が来るんじゃ敵が来るとオスが守ってメスはと子供は岩陰に隠れるということでオス1匹メス9匹で生活する。ところが戦うってことは必ず死にます、はい、必ず死ぬので何回か1回そうするとオスがいなくなると一番大きなメスがオスになって縄張りを作ります。また同じことが行われます、はい、残った9匹のメスのうち一番体の大きいメスが今度またオスに性転換してですねそして今度縄張りを新しい群れを作る。これが現在の動物界の基準なんです。これが別に私男性がいらないとかそういうこと言ってないですよ。これはただ科学的事実、はい、進化をして両性生殖が始まってオスとメスを1対1で作ってそして子供を作ってそれで危機をずっと乗り越えてきた。だからもう非常に成功して見えた、はい、それで子世代もずっと越した。で子世代は絶滅が多くてですね、まあ、いろんな種が改善していったわけですよ。で改善した結果ねオスはいらないってことになってそれでもともと中性の生物が危機に入ると精巣と卵巣とできるわけだから、はい、メスがオスに転換するってそんな特別なことじゃないんですね。人間のようにものすごく進化したのでもう今変わりにくいんですけど普通のこれ脊椎動物ですからねものすごい高等動物なんですけど、それでもですね決まってないって言った方がいいんですよ。まあちょっと極端な言い方になっちゃうんですけどここの教科書の副読本は非常に正しくてまずメスだけいればいいっていうこと、それからオスメスっていうのは簡単に変わるってことですね。これ別に環境が変わってるんじゃなくていなくなるとできるっていうぐらいですから、例えば海の温度が変わったからとか海の中になんか変なものが来たからオスがメス化したとかそういうんじゃないんですね。普通の環境上誰かがメスオスがいるなと思うとメスオスができるわけですね。それからこれねまたさらにこれを踏み込むとまた反撃が来るんですが事実そのまま言うとですね、はい、メスは生き残る方を担当するんです。でオスは死ぬ方を担当するんです。でこれもこうやって固定してくるんですね。ですから戦いは全部オスがやるんです。でオスは死んでもいいんです。なぜかっていなくていいからもともとだからそうこれね皆さん男性の人と誤解しないでくださいね僕も男ですからね。だけどそれで定着するんですよ。それで実は哺乳動物までそうやってくるんです。ですから哺乳動物の一夫多妻っていうのはなんだ一夫多妻はっていう人いるけどもともと一夫多妻なんですよ。これはもうね今から2億5000万年ぐらい前にもう一夫多妻になっちゃったんですよね。それとしかったらもうオスいらない一匹でいいあとメスだということになってそれでオスはいてもう戦って死ぬっていうねそういうもう基本構造ができて、まあ、そのまま人間になったんです、うん、そのまま人間になってもちろん一夫一妻制の動物っていっぱいいますよ、はい、いっぱいいるけども基本はその長い歴史生物の歴史から言えばオスは戦うだけに存在し死ぬと、うん、メスがこの群れを続ける役割を果たすというねことで、まあ、人間まで来ちゃったんでここで今面倒くさいことがいろいろ起こって夫婦喧嘩が起こるということなんですが、ね、奥が深いですね。オスがいらないっていう意識はね非常に男性には僕は必要だと思ってですね。僕はテレビでよく50歳以上の男は生きてる意味がないって言ってますねもう50歳以上の男を あと今度次回の時に夫婦やりますから、はい、この話も直接的に触れる人間の夫婦に入りますから、はい、人間の夫婦ね、はい、人間の夫婦でも、各年代で生きてる意義っていうのはこういう意義って分かってるんですよ、うん、学問的に、はい、単にぼんやり生きてるんじゃないんです我々はで50歳以上の男性だけはまだ学問的に生きて何のために生きてるかよく分かってないんですよでこういうふうに全部ね生物はね生きてる理由っていうのがもうね学問的には分かってるわけですよ、はい、このメスは何のために生きてるのか、うん、このオスは何のために生きてるのか全部分かってるんですね。で男性の方今日これを見られてる男性の方はね自分が何のために生きてるのか
生物ってのはね、自分のために生きることはできないんですね、はい、群れのためにしか生きれないんです。これまた難しい問題なんですけど、だからその生きてる意味がないと生命力がなくなっちゃうんですね。で死んじゃうんですね、はい、ちょっとこれもその後はやりますけども、自分が餓死するときに本当は足を食べればいいんですけど、そういう動物いないんですよ。でそれはなぜかって言いますとね、人間一つの生物は一つの生物としてまとまってて、一つの群れは一つの群れとしてまとまってるので、そこから生命力もらってるので、それでは餓死するときも群れは餓死するときに共食いはしないんですね。共食いするとどういう病気になるかって分かってるんですけどね、そういうことになる。もう一個やってみましょうか。動物におけるオスメスの関係のもう一つ大きなものがあるんですね。これはね、ガガンボウモドキっていう蚊ですね、はい、それはですね、これ今交尾してるところです、はい、セックス中ですね、はい、これね、どういうのかって面白いんですよ。これもこれは典型的なものですけども、一般的でもあるんですが、必ずセックスするときはオスがプレゼントをメスに持っていくんです、うん、ね。でプレゼントをもともとメスが子供を産むので、オスは産ませていただけるっていう感じなんですよ。そこでプレゼントがどうしてもいるんです。それで、まあ、人間だったらダイヤモンドとかあってですね、それでプレゼントを持っていって、それでこの場合はね、このガの場合は、オスメスがプレゼントに気を取られてたり食べ始めたりすると、その隙に交尾するの隙ができるんで、なるほど、でパッと交尾するんです。ところがね、非常に腕の優れたオスがいるんですよ。それはどうするかというとね、非常にいいプレゼントをね、メスに持っていくんですよ。そのメスがね、それ惚れ惚れとしてる、その隙にパッとセックスして、それでパッと離れて、それでもう一回オス、メスからそのプレゼントを剥ぎ取って、でまた次に行くんですよ。一個のプレゼントでいくらでもセックスするっていうのがいるんですよ。なんとも、だってほら、なんとなく人間にも置き換えられそうな気もしないでもないようなお話。そうそう、この形もね、人間まで引き継がれちゃったんですよね、猿を経て、うん、だから人間もどっちかっていうと男性がプレゼントとかお金出すような感じなんですよ。でそれは人間が頭で考える社会とは違うんですね。これはずっと長く、うん、本能的なもの、これもね、ちょっと ご説明しますけど、日本の神話ね、古事記なんかではそういう形になってるんですよ。で古事記を書いた人は多分生物学知らないから感覚で書いたんだと思うんですけど、このプレゼントが必要だってことも古事記の中にも入ってるんですよね。それでね、いやーこれはなかなか奥が深いと。それだから動物のね、流れがそのまま、あ、もうすぐじゃないですか、終わりじゃないですか、はい、あれ、もうエンディングに近づいてまいりました。今日ずいぶん早くやったつもりだったんです失敗ですね。いやこれはもう今日アメリカ行きませんね。そうですね。でこの話はまた続きっていう感じで今日は、だから一応ね、今日はね、動物話だけ、オスメスの、はい、ね、一つはメスだけでいいということと、うん、それからオスはプレゼントをあげないとメスとセックスできないっていうことが動物界共通のまま人間に引き継がれたということは一応おしまいの話ということで、はい、ますますとっても聞きたくなるようなところでエンディングに行きたいということで、はい、それではちょっとお話途中のような感じもしますが、次回はぜひお楽しみにということでエンディングに行きたいと思います。まあ、本当にワクワクするようなお話がまた次回も聞かせていただけそうなので、皆さんもぜひお楽しみにしていただければと思います。番組では視聴者の皆様から武田先生の質問、そして応援メッセージ、こんな話題を取り上げてほしい、こんな話とっても良かったよなんていう話でも結構です。クローバーネット TV のメールフォームがございますので、そちらをぜひご利用の上お送りください。次回のお話です。3月9日の金曜日夜の7時から、今回と同じ埼玉県志木市のスタジオからお届けいたします。武田邦彦の本当の話、また次回もどうぞお楽しみに。今日はありがとうございました。もう終わった。はい、終わります。はい、はい。